前と出会った時から全てはそう決まってたのさ。何が悪いということでなく、俺は時に追われ続けてる。振り返る機能などないし、愛を確かめる夜もない。友は常に争いを求め、その中で体が舞い上がる。この次の夏はもう会えないだろう。お前のささやきが今はただ心地よい。生きていられるのは今だから、お前がいて俺が泣くそれでいい。焼けつく日差しを軽やかにすり抜けるお前は美しい。ありのまま生きられることがあれば、それを時代のせいにしてしまえ。いさかいの幕末青春グラフィティ浪人っていう映画なんだけどさ、はいはい、演出からなんかの含めてさ、はい、失敗作じゃないのかな。失敗です。失敗しました。やっぱりね、立ち直るのにやっぱ何年かかかりましたね。確かにあれは出来良くないんですけど、なんかねカットごとでキラッと光るものはあるんですよね。あ、そうかね。映画って不思議なんですよ。全体が失敗してるんだけど部分で成功してるみたいな、はい、奇妙な出来の時があるんですよね。拓郎さんと俺の喧嘩のとこ好きですよ。ああ、なるほど、うん、あれはね、うん、やっぱり渾身の力を込めて失敗に向かって正しく走ってますよね。失敗に向かって、うん、なんかね潔がいいんですよ。探りが全くないというかね。それで拓郎さんもどっかでちょっと感じたかもしれないけど、うん、あれをねバイブルのごとく無理やつもいるんですよね。その一派の流れがですね、なるほど、ちょっと大河ドラマに流れ込んだりなんかして、うん、私の思い入れでまあけつまずいたとはいえですね、妙に幕末の志士は、うん、ミュージシャンで固めた方がいいという青春の匂いもするしな、流れができて、うん、だから一番新しい龍馬ものは全部ミュージシャンでした ね、 そうだね、はあ、だから、まあ、その辺のところで爪痕だけ残せたということで。これより幕府本陣大王と幕兵およそあって昼間三体の中へ来よう。上演じゃWhoa!
ってみたかったな、龍馬という男に。はい。あ、お父さんのそこ龍馬か。私、なんだ龍馬かぶれか。男はみんな龍馬かぶれです。そうだな。この太平洋の向こうアメリカ国内、バージニア州に生まれたるジョージ・ワシングトンは己の知恵と才覚のみで。話聞いてます？聞いてるか。聞いてませんでした。何この写真。写メが届くぞ、フォトビジョン。